みんなおはよう。今日はな、お母ちゃんのな、黒歴史っていうのを暴露しようと思うねん。みんなさ、ブレーキランプ点滅5回って言ったら、わかるよな。愛してるのサインって世代超えてみんな分かってあげてよ。なんか車のライト調子悪いんちゃう？危ないから早修理せなあかんでとか言わんとってあげて。ましてやな、知ってる人でもとにかく。何してるん？気持ち悪いでとか、間違っても絶対言ったらあかんねんで。な、頼んだで。この2つな、これ実話であったお母ちゃんの、ほんまに闇に葬り去りたい、この黒歴史な。今日ちょっとちゃちゃまる暴露してみました。